本館町商店街でコロナに立ち向かおうとね、新しい支援を考えたお店に向かいます。それがね、スムージーのお店モアフルーツ、こちらです。去年の2月にオープンしたモアフルーツはインスタ映えするスムージーで SNS でも話題沸騰中の人気店。ちょっとね、気になるんですけど見てくださいよ、これイルカのバナナスムージーパフェ。イルカってあの海のイルカですかねどういうことなんやろ。ちょっと行ってみますね。こんにちは。こんにちは。ちょっとアルコールで消毒をしてよろしくお願いします。よろしくお願いします。すごい、あの外のイルカのはいはいはいスムージーっていうのが気になったんですけど、あれ何ですか。あれが、はい、要はバナナのここの部分がイルカの顔に似てるところからちょっとこう加工してパフェっぽく。まあ見えないこともないけどと思うでしょ。こちらをご覧ください。おお、本当だ、バナナがイルカに見える。これ面白いでしょ。さらに気になるものが。私ちょっと気になったんですけど、こっち来てくださいよ。あれもしかしてあれですか、農家さんから。はい、そうです。すごい。どういう皆さんなんですか。一番上のが、はい、板野さんって言って足盛りメロンの農家さんですね。はい。なんとこちらのお店、農家さんから直接仕入れた果物でスムージーを作っているんです。やっぱり足盛りのメロン違います。あの味の濃さだったり、はい、売れた時のこの香りだったり全然違いますね。はい、こっちは。こちらはあの三崎町でブルーベリーを作られている、はい、ブルーファームかんちくさんっていう方が作られている。これはジャムなんですけど、はい、今これからですね、あのブルーベリーが入ってくるような形ですね。いやー楽しみですね。ちょうど旬に、はい、でね、私もちろんフルーツのスムージー美味しいお店なんですけど、なんかコロナの新しい支援の方法を考えたって聞いたんですけど、はいはい、どんな方法なんですか。いろいろあるんですけど、はい、農家さん支援で言えば、スムージーをおごれる券っていうのを今発行しておりまして。スムージーをおごれる券、どういうこと。ありがとうございます。こちら、はい、スムージー1杯無料、あ、岡山市のこの方からのプレゼント。そうですそうです。待って、どういうことですか。今回はまあバナナパインが、対象なんですけど、はい、10杯分この方が4000円分買っていただいてて、で、まあ、要はスムージーをおごりますよっていう企画なんですけど、スムージーの前売り券を買ってもらい、代金を先払いしてもらうことで農家さんの支援になり、さらにチケットをもらった人は無料でスムージーを味わうことができるんです。はい。それもおごってもらう人の、まあ、条件としてこの3つ。はい、まあ、SNS の、まあ、Twitter かインスタでこうメンションメンション、まあ、そうエモルノさんなんですけど、はい、エモルノさんのこのアカウントを、要はタグ付けるというか、はあはあ、この方がおごってくれたよっていうのをちゃんと告知して、はい、で感謝を、まあ、ありがとうっていうのを伝えるのと、それ大事ですね、感謝を伝える、はい、そうですそうです。はい、そして、あとまあ商品、モアフルのスムージーの画像を撮って、うんうん、あとはまあこのハッシュタグですね、はい、モアフルと宝冠帳をつけて投稿するっていうのがこの3つの条件です。面白い、今時ですねでもこんな新しいこういう支援の方法どうやって考えついたんですか。これも、もうなんだろう、お客さんだったり周りの人にこうアドバイスを聞いて僕がこうブラッシュアップしてこう実践してるっていうのが。いやー面白い。あ、こんにちは。こんにちは。おはようございます。ですね、はい、あのブルーベリーの農家さんで、ブルーファームかんちくさんのゆうこさん。あれ、ブルーベリーってさっきの。そうなんです、なんとちょうどこの日が配達日。あーすごい、大粒でいい色ですね。わー、今が旬のブルーベリーを持ってきてくれたんです。9時半ぐらいから10時にかけて撮った。まさに今日朝撮った新鮮なブルーベリー。旬の朝どれのブルーベリー、スムージーにするとどんな味わいなんでしょう。お待たせいたしました。 ありがとうございます、はい、美味しそうですね。綺麗な紫色ですよ。では一緒にいただきましょう。いただきます。うん、フレッシュ、美味しい。美味しいですね本当にもうね、もぎたてのブルーベリーですよ。美味しい。ありがとうございます。うわー、またこのヨーグルトのちょっと酸味とブルーベリーの甘み、はい、合いますね。合いますよね。
どうですか、ご自身が育てたブルーベリーがこんなに美味しいスムージーに。嬉しいですねそうですよね。こちらのスムージーが4000円で6杯おごれちゃうんです。こうして支援につながるんですね。どうですか、そういう制度は。制度をね、使ってくださってすごく嬉しいなと思いますね。やっぱり支援になりますよね。そうですね、うちもイベントとかね、試食販売とかがちょっと今年は全くできない状態になっているので、そういった形で販売できないので、こちらの方でですね、使っていただけるのは本当にありがたいことだなと思いますね。美味しいスムージーで支援の輪を広げてください。